で、なんと、はい、9.2 万リツイート、27.2 万いいね。いいねの数、いいねの数どのぐらいですか？いいねの数27.2万です。すごっ！さっき言っただろ、聞いてろよ。いや、大丈夫、頑張ります、今日も。頑張ります。心配のコメントはやめてください。はい。はい。ノリです。本当に大食いの企画なんでクリクリ何ですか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 じゃあお前だって大食いなグッグッてやんのやめて。じゃあお前さ、その聞くとき聞いてんのやめて。絶対に。はい、ごめんなさい。やめて。じゃあ声聞いてくんのやめて。何お前さ。聞いてんの。ちゃんとやろうよ。俺聞いてんすよ。じゃあだから。じゃあやめろや。こうやってやんなくても聞こえんだよ。お前普通に聞こえるとんで喋ってんだよ。お前こっから喋ってることが視聴者に聞こえるってことはこの距離では絶対聞こえるだろう。お前はね、だからあの大食いとか早食いの企画を考えた時に自分だけ調整してきて、うん、その俺には言わないでここに座ってから大食いとか早食いとかさ言うのやめてって。うん。なんで。なんで。あ、やっぱこうやってやった方がいいよ、お前は。聞こえない。聞こえんかった、聞こえんかった。聞こえなかった。長く喋ったよ、だいぶ。なんですか結局。え？まあ、こんなもんだろうな。こんなもんだろうなって言ってから4秒ぐらいでしたけどね。はい。これで、こうやって置いていきましょう。あ、いいな。じゃあ、開けます。お大丈夫完全に入れすぎたかもしれんな何をお湯をだってちょっとおっお前ポトフじゃんいやこれめちゃくちゃうまい可能性あるからねえラーメンっていうことにして俺食うわいや新しい可能性あるじゃんちょっとこれ待ってラーメンってことにして食うのお前、うん、これじゃがりこラーメンっていうなんでちょっと一回いきますわちょごめん全然わかんないわなんでラーメンってことしてどういうこと麺一本巻いてねえしラーメンっぽいじゃないかどう何がこの感じがカップラーメンっぽいってことそうそうそういただきますいやミスじゃんあーまずいじゃんまずかったじゃんもうんいやもうまずかったじゃん入れすぎたな、完全に。笑うのやめて。俺がなんとかキーボードできないからって笑うのやめて。中指しか使ってない。いや、お前ふざけんなよ。中指。いや、他も使う。今他も使うからちょっと待って。指他もありますよ。他も使うからまだ。指ってあと4本あるんですよ。ちょっと静かにして。知ってます。はいはいはい。やめてもらっていいですか笑うのいいじゃん大学の時何にもやってなかったんだからさそのスペースあ N をした後のこの削除の、うん、めっちゃ遠すぎませんいいでしょだってこの辺じゃん大体、うん、でなんかこの A がここにあるしさ遠すぎませんいや俺大体分かってるからちょっと大体分かってんの、うん、効率悪いっす効率は悪いよそれじゃあお前が書けよ俺がスラスラ喋るから俺自分の頭の中で再生される自分の音声を書くのが追いつかなくてすごいイライラしてんだから今俺が今書きたいことをもう7000文字ぐらいまで言ってんのに俺書いてんの15文字ぐらいなんだよしかもなんか全然変換とかさ違うの出るし腹立つみんなできんのそのなんとかタイピングみたいな。なんだっけ何タイピングって言うんだっけなんすかブラインドタッチ。ブラインドタッチ。いやでもブラインドタッチの前にその。ブラインドタッチはマストなスキルになってんの今。ブラインドタッチ。でもそいつらより俺の方が喋れるから絶対に俺の方がマウント。ここまで来たら俺の方がマウント取れるけど。今俺が喋ってるとか俺が今考えてることを全部文字に起こせばもう全部終わってるんだけど、これを文字に起こすのにもう5年かかるって、ね。
5年かかる俺が考えてること全部文字に起こすのに。いや絶対気づいてるじゃん。え、なんで。いや気づいてて、なんかでも自分から やるのちょっと恥ずかしいなと思って、話しかけられるのなんか自然体で待ってますみたいな感じでやってる。いや運じゃないんだよ別に。俺らがさ、うん、結構話題に上るさ、うん、NGT の、あの子、あの荻生香ちゃん、 NGT のね、うん、方ですよね。いや、うち、僕は違います。僕は違いますよ。あ、そうですか。僕は普通に水溜りボンドに所属してるおじさんです。あー、そうなの。荻生香ちゃんっていうじゃないですか。はい、知ってますよ。荻生香ちゃんさ、はい、結構話題に上るじゃん、俺らの。上るね。で、なんかね、なんか登るんですよ、荻生香ちゃん。で、なんかその水溜りボンド見てるらしいみたいな元を聞いてたんですけど、なんか、まあちょっとまだ出せない発表ある中で、なんかちょっと、なんかお、これ、荻生香ちゃんじゃんってこともあったじゃん。ああ、つい最近で言うと、うん、つい最近に言ったらすごいなって思うじゃん。てか逆に言ったらさ、俺らより全然年下でさ、それめっちゃすごい。確かに確かに確かに。あ、そういうことね。うん、うん、結構本当に結構話題に上るよね。俺今なるべくしっかりしてるね、実は。いや、できてないよお前。バタフライ、いやいやいや、バタフライの途中みたいな格好してるよお前。いや、なるべく、うん、その年上だから、年齢じゃないですけど、うん、負けない。いや、でも多分背負ってるもん違うぜ。もうだって、ね、ああ、まあ確かにね。チャーハンの動画面白い。え、ツイートしてるぞ。本当に言ってる。あ、水溜りボンド面白い。え、嘘。チャーハン書いてあったらしいぞ。すげえ。もうフォローしてる？さすがにしてるよな。してるに決まってるだろお前。もう焦りすぎて俺今、うん、そのキーワード入力のところで水溜りボンドって検索してた。いや、自分が出てくる。自分がトップオブトップに出てくるんだよ。あかんじゃん俺。フォローしてないの？されてるでしょ。されてる。いや、ダメだよそれ、失礼だよ。え、お前は？俺してるよ、フォロー。こいつずるいわ、こいそういうことか、お前そういうねえ、普通にダサい。くそー、そういうことか。なに？マジかよ。あ、そうやってお前落とし入れてんだな今日は。俺はフォロー返してるよ。お前やめろよ。何が？それはなしだろ。何が？え、フォローしたでしょ、だってだって最近なんかさ、フォローバーしますみたいな言ってんじゃん。してますしてます。それさ、影響力ある人がさ、俺らのことさ、インスタのストーリーとかでもさ言ってくれたりしててさ、そういう方。いや、そうね。ちょ、ごめんなさい、ごめんなさい。ちょ、待って。すごい、芸能人フォロバしない、いや、マウントみたいに撮ってんの。うわ、こわー、これ。え、え？何？なんで俺知らないの？なんで知ったの、逆に。ん？さっきツイートしてて、飛んだらフォローされてたから、フォローしといて。うわ、お前、ずるいじゃん、それは。パッチの差じゃん、そんな。普通に教えてくれりゃいいじゃん。何が？いや、わ、本当にないじゃん、その、わかんないじゃん。電話が来るわけでもないです。今フォローしたんでって、うん、一報来たら、よろしくお願いしますってこうやってできるけどさ、うん、ないじゃん、音ないじゃん。音ないよ。フォローされた時、うんうん、有名な人がフォローした音って聞こえないじゃん。うんうんうん、やめてよ。何が？危ないよ。言ってよ。いや、だから俺今言ってるじゃん。フォローはしてない？してる？って聞いたの、一応。めちゃくちゃ失礼だよね。うん。え、いつされてるんですか？いつからされてるんですか、僕らは。わからん。お前ずるいな。何が？ずるいな。え、お前俺がフォロー返してないの？お前知って回してるでしょ、だってそれ。うん、お前んとこと、お前してんのかなと思った。してなさそうだったから。してないなと思って。いや、俺、
いや、そうね、ごめんね、ごめんなさい、そっか、ああ、そう、ごめんなさい。え、最近フォローしたんじゃない？ちょっと多分、このフォロー欄みたいなやつの上に来てたら、うん、今日フォローしてた場合は別にこれはセーフじゃない？まあセーフだね、今日返せば。だいぶ前でしょ。そうなんだ、だいぶ前なんだ。え、どうしよう、フォロバすんの。注目が集まるね、注目の一手だ。え、もうやば、あいつ、あいつやば。なに、新潟をちゃんとさ、押してこう、はい、俺らも。もう、なんかの縁だから、これは。確かにね。うん、だって、チャーハンの動画、お前、宣伝してもらってんだよ、俺ら。ありがとうございます。その人のさ、ツイッターでさ、うん、水溜りボンド、面白いとかさ、最高の褒め言葉じゃん。書かれたことないね、多分。で、てかさ、それってさ、有名人がそのツイートしてくれるってさ、ありえないことじゃん。そう、すごいことじゃん。だからもう、めちゃくちゃさ、俺らも、頑張って、貢献してこう。もう、なんかの縁だから。よろしくお願いします。よ、横から見た感じだったっけ。ん、横から見た感じだったっけ。やっといて、お願いします。いや、逆サイドも、逆サイドも、じゃあ、よろしくお願いします。これ何これ何、俺のよろしくお願いします横から見るってある。いや、お前が言ったんじゃん。ちょっとよろしくお願いします。全然よろしくお願いしますって思ってない人のさ、思ってない人の態度になっちゃってるよ。え、俺ちょっと損だわ、こんなサブちゃん。はい、どうもー、水溜りボンドです。お願いします。毎日動画頑張っていきましょう。簡単です。トミーです、よろしくお願いします。ということで、僕らあの YouTube をやっておりまして、一応そのファンのになっていただいたというか、その見ていただいたということで、ほんと一生懸命やろうと思っております。よろしくお願いします。チャーハン動画以外もぜひ見てみてください。いや、お前顔かい、最高、最高は顔でやんなよ。顔でやんなよ、お前。これは真剣にやるやつだったじゃん、今の。いや、なんで顔で最後じゃやったの。やっちゃうじゃん。俺、あれだよ。何？ブラジル行ったじゃん。うん。飛行機でちゃんとキングダム読み返しましたよ。あ、いいじゃん。もうでもやっぱどんどん忘れてきちゃうね。キングダムめちゃくちゃいいよね。俺すごいさ、昔読んでて、うん、で今回も30何巻ぐらいまでしか読めなかったんだけど、うん、結構おっくうになってたの。その一、うん、回読んだことあったけど忘れちゃったから一、うん、回目ほど面白くないんじゃないかと思ってたら、うん、ちゃんと2回目もめっちゃ楽しかったから、うん、めちゃくちゃ面白い。だから、あ、いい感じに開けたなって。52巻まで出てるんで、うん、すぐ追いついて。いや、そう、追いつきたい気持ちはある。お前だけだよ、追いついてないの。しょうもない。え、追いついてほうがいい今。俺34ぐらいだから。いや、もう追いついたほうがいいよ。しょうもないよ、お前34ぐらいと思ってたら。なんで？義務教育終わってないと一緒だよ。キングダム34巻でやめてる人は、だから昔俺言ったら全然聞かなかったじゃん。お前義務教育受けてない。俺が散々言われた時何も聞いてなかった。通信も全部ゼロ。いや、じゃあ男の義務教育。いや、だからそういうのあるよ。キングダム52巻までお前読まなかった。俺キングダム前から読んでたから。52巻も読んでますか。いや、34巻。あ、そう、男の義務教育終わってないです。